はい、今回の動画なんですが、さっきツイッター徘徊してるとね、デュエプラの広告が目に入ってきたんですよ。で、その広告があまりにもだったんで、今回はその動画を再生しながら文句を言う回になります。まあこれに関しては正直見ながら話した方が話早いんで、早速再生していきましょう。はい、山札があってカードをドローする瞬間ですかね。あの頃の熱い戦いをもう一度っつって、手札5枚しかないのよ。ドローしたカードどっか行っちゃった。これがね、6枚あったらまあちょっと凝ってんのかなって気にもなんだけど、開幕イカサマスタートでございます。で、この手札をね、いきなり机の上に置いたかと思ったらスマートフォンが出てくるんですよ。チコったんかな手札。こんなやつ絶対友達にしたくないよな。で、ここ全国の強者とのデュエルに挑めんってことでね、一見すると普通の画面に見えるんだけどね、相手のバトルゾーンにボルシャクドラゴンがいるんですよ。もうでいつの動画撮ってきとるんよ。このデュエプレはもう終わった最新弾の映像を乗っけてくんねえかな。これいつまで流用してんだこの画像。シールドトリガー発動っつってね、 UB おかしいで、あのこう場面が切り替わる、まあこれはいいよ、君の切り札はどれだっつって、でまあでこう負ける気がしねえって言うんだけどさ、全部フォント一緒なのよ。白文字に黒枠、文字の色すら変わらん。で、背景だけでどうにかしようとしてんだけど画像の流用が半端じゃない。で、残りの尺7秒ぐらいなんだけどさ、何もないの下げたね、マジで。もう動画構成が本当にひどい。もう登録者1000人の YouTuber よりひどいもん。で、多分今この画面に映ってるやつがこの動画作ってるんだろうなと思うんだけど、いや、多分ね、1人で作ったんだよね。2人で作ったらこのクオリティには絶対にならん。で、多分予算もね、3000円とかだと思いますよ。で、多分30分で作ったんじゃないかな、この動画。そんな感じのクオリティでございます。いや、本当にこれ多分なんだけど、宝トミーもうデュエプレイにやる気ないのかなと思ってて。で、こんなことばっかしてたからどうなったかっつうと、あの、富士急ハイランドみたいな株価にあったのよ。こんなもん、聡明スライダーよりよっぽど滑るぞ、これ。で、こんなもんに金使うんだったら、もう大会の賞金増やすなり新モード増やすなりしろよって話で、もう大体さ。